スピーカーとかそういうのね出してないもんで、ちょっと生音になってるんですけれど、皆さんできれば前の前どんどん詰めて、じっくり聴いてください。で次の曲はマリポーサという蝶々という題名の曲ですけれど、もしかしたら皆さん聞いたことある曲かもしれないです。小中学校の音楽の教科書にも今なんか出てるらしいんですけれど、ちょっと耳なじみがある曲だと思います。で今からちょっと彼女が使う面白い楽器があるので、それを見てやってください。何の楽器だか分かりますか？南米に住んでいる動物です。このシャボテン公園にもいます。はい、大正解。正解です。じゃあアルマジロ1匹差し上げます。そんなことはないですけど。これがどんな楽器かっていうと、こんな音がします。じゃあこの楽器を使ってですね、皆さんと一緒に、やってみたいと思いますので。私たちの音楽はもうかしこまって聴く必要はないです。音楽に乗ってきたら手を振っていただけたら、それもコンラスマーノスカッチャッチャコンロスターコストントントン、こんな感じで皆さんね一緒に合わせてください。1番に2回、2番に2回ずつありますので。よろしくお願いします。
けれど、ちょっと PA がないので聞きづらいかなと思うんで、私たちがそっちに近づいてやりますんで。続きましてですね、皆さんご存知のゴンドルは飛んでいくを演奏させていただきます。この曲はね、本当に皆さん知ってるかと思うんですけれど、昔サイモンとガーファンクルっていうね、グループでヒットして、それからなんとなくこう知られるような曲ですね。
あと3曲ありますけど、皆さんの曲お願いします。今朝行かれる方はどうぞ行っても大丈夫です。雨が上がったので楽しんできてください。大室山が見えるようになりましたね。さっきまでちょっとガスって見えなかったですけど。じゃああちらのお客さんを中心に絶対合うよ。よくネットで見る。Para darte
ゃあ最後だけはい次の曲はスナーパピカです。どうもありがとうございました。ありがとうございました。